11月22日、いい夫婦の日の金箔の情報を解説します。はい、いい夫婦の日ということで、11月22日金曜日でございます。ゲストはブルゾン千恵美さんです。ブルゾンさんはですね、金箔には2回来ていただいております。今回が2回目です。そして一緒に訪れた町が倉敷市の真備町です。西日本豪雨もあり、ブルゾンさんも真備町のことをずっと気にされていて、西日本豪雨の後もボランティアで実際に訪れていたりですとか、ツイッターで支援物資など呼びかけをしていたりですとか、ずっと訪れたかった町だとおっしゃってくださっていました。そんな岡山出身のブルゾンさんと一緒に真備町でお宝探しをするということで、真備の皆さん本当にパワフルで元気で、私たちがちょっと元気を与えたいなと思っていったお宝探しだったんですけれども、皆さんに元気をいただいて、本当にパワーをいただいて、最後は私たちがなんかこう心も体も満たされて帰っていくという、なんかこう不思議な感覚に陥るロケでした。で、今回はですね、真備町いろんなところ回らせていただいたんですけれども、これ偶然でいい夫婦の日が放送なんですけれども、本当にいい夫婦にたくさん巡り合わせていただきました。コーヒーの道にね、進んで50年のご夫婦がいらっしゃるんですけれども、その空間はですね、なんというかもう一歩足を踏み入れるとすごくこう懐かしさもあり、ちょっと異空間に行けるその空間でもあり、ご夫婦2人が迎えてくださるんですが、ジャズが流れていて、そのこだわりのコーヒーをお父様が目の前で入れてくださって、そのコーヒーの香りにも癒され、ブルゾンさんが朝カフェが好きという、まあ、趣味を持たれているので、実際に2人で朝カフェを堪能させていただきました。あとですね、また美味しいお店にもたくさん行ったんですが、中でも私ちょっと本当に忘れられないのが、老舗店の鉄板スパゲッティ。これね、お店に入る前に面白いオブジェと言っていいのかな、看板と言っていいのかな、まあ、食品サンプルですね、があるんですが、それが注目していただいて、それに注目して入っていただくと、またここにも素敵なご夫婦がいらっしゃいます。このお二人が作るその鉄板スパゲッティというのが、これ本当にね、これもまだなんか懐かしさを感じる味なんですけれども、ボリュームもたっぷりで、味付けもなんか昔食べたことある気がするという懐かしさを覚えるような味付けで、お父さんとお母さんのお二人のね、ご夫婦の関係性もとっても素敵で、またなんか実家に帰らせていただいたような、すごく不思議な時間を味わわせていただきました。ここのスパゲッティをぜひ食べていただきたいと思います。あとですね、ブルゾンさんと一緒に陶芸に挑戦させていただいたんですが、真備町にですね、若手の陶芸作家さんがいらっしゃって、この方はもう本当に美しくて綺麗な方なんですけれども、その方にですね、ブルゾンさんと私で陶芸を教えていただいて、まあ、絵をつける、豆皿に絵をつけるということをさせていただいたんですけれども、ブルゾンさんが私にプレゼント、私がブルゾンさんにプレゼントということで、お互いに交換できるようにお互いのことを思って作品を作りましたので、そちらも見ていただきたいと思います。ということでね、こうやって語り出したらでも止まらなくなるぐらい、本当に1日濃厚な時間を過ごしてまいりました。真備町の温かい皆さんに本当に励まされた1時間となりました。ぜひ見ていただきたいんですが、なんと YouTube で今回初めてです、先出し映像を YouTube 限定で皆さんに見ていただきたいと思います。それでは11月22日金曜日、ゲストはブルゾン千恵美さんです。一緒に倉敷市の真備町を訪れました。先出し VTR どうぞ。いや、ブルゾンさん本当、はい、お久しぶりですけれども、はい、真備町もあれですもんね、ボランティア以外でなかなか来る機会ってなかったんですよね、はい、なかったです、なかったです、うん、もうボランティアの時が初めてだったので、真備に来るのは、うん、だからお店とかご飯食べたこともないし、はい、あれこことかも早速お店、うん、お店5時トマコーヒーハウスですって、コーヒー、ああ本当だ、また段階が変わりました。
和菓子も置いてたりするのでいろいろやってます。あ、これ和菓子、あ、ここにも和菓子、あ、ほんとだ、巻き火焼き、いただきます。うん、おお、ちょっとなんかセクシーボイスが、おいしい、あ、なんて言うんだろう、これ、この優しい甘みにちょっとびっくりしちゃったの。生の白桃を食べてるような優しい甘みなの。もっちもちなの、耳たぶ。これちょっともっといろんな人に食べてもらいたいですね。そうね、これちょっと買って帰ろうかな、うん、いろいろあるんだ、はいはいはい、1個売りからもありますけど、ブルゾーさんどうしましょう、何個お買い上げいただけますでしょうか。35箱いや、いい夫婦だったな。なんかまた素敵なご夫婦に出会いました ね。いや、なんかめちゃめちゃ元気もらっちゃったわ。なんかご主人もすごいパワフルな人だったし、ね、結婚願望ってのは今高まってるんですか。まあ私もその来てる時でいいかなとは思ってます。 あんまり急いでっていうわけでは、はい、はい、もうやっぱり探さない松野の精神であのやってます。そこは変わらないですね。はい、待ってます。タイミングを待ってます。なんかイケメンさんがこっちを、あら、なんだ、あれは何だろう。行きましょう。じゃあ、はい、はい、失礼します。お待たせしました。ちょっと待って待って、食品サンプルのまんま本当ですね、すごい、なんかおもちゃみたい。じゃあ昔からのな、こう鉄板の提供やからね、あとはもう絡めてもらってな、はい、もう好きなように食べてもらって、すごい、あ、美味しそう、すごい熱そういただきます。はい、うん、うん、うわ、美味しいうわ、もっちもち麺も、おー、うわー、生卵がいい感じに固まって、おいしい、お客さんも喜んでくれるけど、僕らもやっぱりこのお店ね、マビでやってるで知ってもらってね、これはもうやってね、よかったですよ、本当。倉敷市マビ町周辺でお宝探し、お楽しみに。